けれども、高橋さんなんかがやっておられるその踊りというのはどういう形で行われていますか？ウルフとかメラ以外にもですね、木曜日の夜というのはとても、ラフォールなんかで忙しい一日を過ごすことになるんですけれども、まずその昼間代わりの演奏などがザルマンであって、その後木曜の夜は聖夜廟でそのドールと、踊りですねの儀式があるんですけども、まずその黙るっていうのが、お祭りですと本当に皆さん誰でも黙るじゃ踊りですね。はい、とてもその黙るすることっていうのは自分の中にあるものだとかそういったものを全てもう払ってしまうような領域に入るわけで、普段外にはあまり出るなとかそういうふうにされているような、女性たちなんかもウルフであるいはメラで踊っている光景なんかはものすごく見ることになりまして、皆さんやっぱり何か自分たちの持っているものから、飛び抜けていこうとするようなそういった瞬間がそのザマールにありまして、私は普段パキスタンにいるときはラホールにいるときもそうなんですが、それ以外でもほとんど聖ジャブでは踊っています。ザマールという非常に貴重な体験をしている方がゲストですので、これから話すんですけれども、ザマールの他にもパキスタンでは、パキスタンではじゃないですね、カウワリーというのをメインとしてカウワリーという音楽がありますよね。カウワリーは、どういう時に行われるものなんですか？もちろんそのウルフあるいはそのメラでもよく歌われますし、あと代わりの他にもですね、さまざまな道具もそうですし、あと、いわゆるスーフィーのフォークと呼ばれるものもよく聖ジャブでは流れていますけれども、やはりそうですね、やっぱりものすごく聖霊に対するお祈りというか、自分の気持ちを訴えるということにおいては代わりはよく聖ジャブの中では聞かれています。高橋さんには一度そのフォークの方を歌で見せていただきますので、カウワリーに関してはもう説明はいらないと思いますけれども、一応少しだけ言いますと、宗教儀式に来る前にですね、予習をしておきたいので、まずじゃあ私が撮ってきた映像を一つか二つ見ていただきたいと思います。で、ウルフ、これは2年前ですね、2年